Olá pessoal, faz muito tempo mesmo. Fiquei com saudade de estar aqui com vocês. Eu sou a Fuji, depois de me casar em casamento internacional, vim do Japão para o Brasil. Neste canal, compartilho o dia a dia do Brasil do jeito que eu vejo com olhar japonês, mostrando tudo de forma simples e sincera。さて、今日もブラジルのパラナ州クリチバからお届けしています。最後の更新から気づけばもう約3ヶ月。皆さん本当にお久しぶりです。かなり時間が空いてしまったので、まだこのチャンネルを覚えてもらってるかなとちょっと不安になっています。前回もお話ししましたが、去年の11月の半ばから約1ヶ月日本に帰国していました。ビデオがたくさん溜まっているので、日本旅行の記録はまた後日編集してアップしようと思いますが、ちょっとだけシェアします。1年半ぶりの日本。久しぶりに言葉のバリアから解放されて、行きたいところへ自由に行って、やりたいことをして、会いたい人に会って、食べたいものを食べたい時に食べる。そんな生活がブラジルでの私の日常とあまりにも違いすぎて、ブラジルに戻ってきてからはしばらく何もやる気が起きず、完全にチーンとなっていました。日本にいる間はあそこにも行きたいし、あの人にも会いたいし、あれも食べたいと、とにかく時間が足りない毎日。それがこちらに戻ってくると、さてこのあまりある時間を何に使おうという日々が始まります。毎日今日やることを絞り出す感じで、何かしないとと焦る気持ちはあるものの、なかなかやる気のスイッチも入らず、パソコンにも向かえなくて、こんなに更新が遅くなってしまいました。日本とは反対の生活に戻るには少し準備運動が必要だったみたいです。でも公園を歩いたり、いつものスーパーでフルーツをたくさん買ったり、お肉屋さんで買ったシュラスコを駐車場でそのまま食べたりしながら、あ、これこれという感じで、また少しずつブラジルの生活に馴染んできました。これは自分でも意外だったんですが、日本に帰ったらもうブラジルに帰りたくないって思ってしまうかもと想像していました。でも今は日本にはもう自分の家もなくて、仕事もないし、どこかホームっていう感じがしなくて、帰国中もずっと外国人観光客でいるような気分でした。旅の後半ぐらいからは、そろそろブラジルの自宅に戻っていつもののどかなルーティンに戻りたいなとどこかで思っている自分もいました。自分でも気づかないうちに、ブラジルが今では自分の落ち着く居場所になっていたんだなと改めて気づきました。動画をお休みしている間もインスタの DM などで温かいコメントをくれたり、待ってるよと言ってくれた皆さん、本当にありがとうございます。ということで今回は久しぶりの動画になりますが、今のブラジルでのいつも通りのゆるい日常をお届けしたいと思います。ブラジルライフ。さて、時は遡ること2025年の年末。ブラジルに帰ってきたら街はすっかりクリスマスモード。ブラジルで迎える2回目のクリスマス。これはクリチバのダウンタウンでやっていたクリスマスのイルミネーションのイベント。この歴史ある建物は今は銀行として使われていて、毎年クリスマスの時期になると盛大なイルミネーションが施されます。去年は見逃してしまって今年初めて見に行ったんですが、身動きが取れないほどの人でびっくりしました。ちょっと遅れていったので、真正面からは見えませんでしたが、テーマパークのようなすごい迫力でした。普通の街中でこの規模でやるのはすごいですよね。ちなみにこれが正面です。ちょっとカジノみたいな雰囲気ですね。こんなイルミネーションやミュージカルのようなイベントが植物園や公園などいろんなところでやっていました。今年は初めてディズニー公式のクリスマスイベントもクリチバで開催されたんですが、チケットは早々に売り切れてしまい行けませんでした。もし行った方おられたらコメント欄で感想を教えてください。
クリスマスといえば毎年ショッピングモールも賑やかなデコレーションで歩くだけでクリスマスの雰囲気に包まれてワクワクします。日本とは一味違うセンスですよね。これは駐車場から店内への連絡通路なんですけど、去年よりもバージョンアップしててディズニーランドのようなアトラクションみたいですごく可愛かったです。とはいえ真夏のクリスマスってまだどこかしっくりこないところがあって、いまいちクリスマスという実感が持てません。クリスマスって寒い雪の降る日にキャンドルを灯してあったかいものを食べたり、冷たく澄んだ空気の中でイルミネーションを見たりするイメージがどうしても拭いきれないので、半袖で汗をかきながらクリスマスソングを聴いていると、本当に今クリスマスかなと不思議な気持ちになります。南半球でクリスマスを演出するにはちょっと工夫がいりそうです。ということでクリスマスのお花ポインセチアを買いにスーパーへ。これが意外にも大正解で、鮮やかな赤のアクセントが入ることでお部屋が一気にクリスマスっぽくなります。あとは匂いでクリスマスを感じようとジンジャークッキーを作ることに。クリスマスのクッキーの型をゲット。アイシングでデコレーションするのが楽しくて、たくさん作りすぎて食べきれずにカビが生えてしまいました。そしてブラジルのクリスマスといえばやっぱりこのパネトーネ。ドライフルーツが入った甘いパンで、もともとはイタリアのものらしいですが、ヨーロッパ移民の多いブラジルでもクリスマスに食べる定番となっています。特に一番有名なバウドゥーコというブラジルのパネトーネは日本のコストコでも人気商品らしく、たまたま目にした日本のテレビ番組でもこの間紹介されていました。ちなみにブラジルのクリスマスは日本でいうお正月のような感覚で、24日の午後ぐらいからショッピングモールやスーパーなどほとんどのお店が閉まってしまい、25日は家で家族でゆっくり過ごすという感じです。25日クリスマスの当日はクリチバのバプテスト教会で毎年恒例のミュージカルを見に行きました。このミュージカルは教会の有志の人たちで行われているんですが、キャストの皆さんのパフォーマンスはもちろん、音響や舞台照明、大道具も全てがプロの劇団並みのクオリティで大迫力です。まさにクリスマスの締めくくりにふさわしいひととき。ここで一気にクリスマス気分を味わいました。個人的に好きだったのがスマホのライトを使ったキャンドルサービス。火事の心配がいらないので安全です。そして迎えた12月31日、スーパーではこんな T シャツまで売られてました。大晦日といえば何といっても夜にあちらこちらで打ち上がる花火。といってもどこかの企業が主催している公式な花火大会ではなく、みんなが好きな時間に好きな場所で自由に打ち上げるスタイル。日本だったらすぐに警察が出動してしまいそうな光景ですが、ここはブラジル。花火というよりもはや市民参加型大爆発イベントです。冗談抜きでここは戦場かと思ってしまうほど、夜12時が近づくにつれてドーンバーンと音があちらこちらから響き始め、眠れないレベル。それにしてもみんな一体どこであんな花火を手に入れているのか未だに謎です。さて、年が明けてお正月初日、夫の職場の方たちとバーベキューをしました。ブラジルのバーベキューは日本のように網を囲んでみんなで焼くスタイルではありません。一人の人が一気にお肉を焼いて、それを切り分けて
まるで収納ボックスのような大きなケースにドカッと入れていくスタイル。そこにそれぞれが持ち寄ったライスやサラダなども並び、各自バイキング形式でプレートに盛り付けていきます。もちろんデザートもたくさん。お正月からしっかり満腹です。というわけで少し時間が遡りましたが、ブラジルでの年越しの様子でした。こんな感じで今日もブラジルの地でフレンドリーな人たちとパワフルな自然に囲まれながらなんとか元気に生きております。しばらく動画の更新が空いていましたが、またここから定期的に配信していけたらと思っています。また近日中にはビーチに行った時の様子だったり、南米最大級の遊園地バットカフェーロ、そしてイグアスの滝のレポートなんかもお届けしていく予定です。最近はこれからクリチバに住みますという方からもご連絡をいただくことがあって、こんなチャンネルでも何か有益な情報が少しでも届いてるみたいで嬉しいです。これからも生活なリアルな情報をお届けしていきたいです。それからもう一つ、最近すごく印象に残っていることがあって、つい先日この YouTube がきっかけで日系の2世や3世の方たちとお話しする機会があったんですが、皆さん今でも日本の文化を大切にされてて、日本語を忘れないように勉強されていたりして、日本語を話すのをとても楽しんでおられたのが印象的でした。その姿を見て、いろんな方がいろんな場所でこの動画を見てくれてるんだなと思ったら、なんだか背筋がピシッとしました。なのでこれからもこんなゆるい感じではあるんですが、自分なりにコツコツ続けていけたらと思っています。特別なことは何もない日常のようで、驚きやツッコミどころがまだまだ絶えないブラジル生活。これからも何これみたいな出来事を皆さんと一緒に楽しんでいけたら嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。Muito obrigada por assistir até o final. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau!